クローカセファラスのオビホランティ銀カモメは、チドリメカモメカに分類される鳥類。オーストラリア、ニューカレドニアに分布し、主に海岸地帯や内陸部を含めた、川沿い、湖床などに生息する。全長41センチメートル、翼海長93センチメートル。全体的に白色で、背や翼の上面は、淡い灰色。初列風切りの先端は黒色であるが、 初列風切り派の外側2枚の黒色部分の先端には白色のブチがある。光彩は白く、くちばしと足は赤色。私有動色。幼鳥の目、くちばし、足は黒色で翼には泡褐色のブチがある。昆虫、魚類、甲殻類などを食べるが、時には動物の死体を食べることがある。また、海岸地帯や河川沿い、故障近くの公園などでは、 人から食料を得ることもある。A.B. ジェームズ・カイ・クレメンツ、ザ・クレメンツ・チェックリスト・オブ・ザ・バーズ・オブ・ザ・ワールド、6th ス・エディションコーネル・ユニバーシティ・プレス、P102A.B. ピーター・ハリスンセバーズ・アン・アイデンティフィケーション・ガイド、ピアニッシモ、152、352から353、ISBN0 から395602912、 AB3 衝動編集書、吉井忠三賛堂世界長名辞典、三聖堂、2005年、178ページ。ISBN4 から385153787。PG、グラム、フィールドガイドツーザバーズオブオーストラリア、オーストラリア、アンガスロバートソン、PP224、ISBN020719691 号。ありがとうございます。